こんにちは、黒田和義です。今日もご視聴ありがとうございます。今日はですね、質問がありまして、シャッフルとスイングの違いって何ですかっていうお話だったんですけど、元は一緒なんですよ。元はシャッフル。ただイメージ的に僕らがイメージするシャッフルっていうのは、譜面にあるように、こう真ん中、3連の真ん中が抜けてるやつ、ダッタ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 っていうスタイルのやつがシャッフルです。でベースが四分音符ギリギリまで伸ばして、タントゥントゥクトゥントゥン、要はダッタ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 はこう回転するけど、タンカトントントンってベースがこう四分音符で弾くと、こうスイングする感じになるでしょ。だからここからスイングになります。アートブレーキがよく使うジャズシャッフルっていうのは、シンバルレガートを弾きながら、ベースの四分音符をティンティキティン一緒に歌ってあげながら、でガタッカタッカ両方表現してあげるということですね。だから管楽器はパッパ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 って歌われたよね。ブルースマーチがダッパダッタダダッタダッカガッカガッカガッっていうのは、やっぱシャッフルに聞こえます。要は真ん中が休符だとシャッフルで、音を伸ばすとスイングみたいなイメージなんですが、じゃあシャッフルは3連符ちょうどかっていうと、3連符でちょうどやるとこんな感じです。でも黒人っぽいっていうのはもっと跳ねてるってかね。跳ねてないとさらっとしてるでしょ。それがネバってするのは、一拍の裏拍がもっと後ろに来るから。いう風になるわけですね。だから3連符が、後ろ側が合うので、前の拍っていうのはちょっとずれてしまうっていうかね、譜面に書いたみたいな感じになるわけですね。ここら辺めちゃくちゃ難しいんですが、ただシャッフルとスイングの違いっていうのは何かっていうと、ベースラインがダッタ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 とかっていうスタイル、これはメロディーが管楽器がダッカガッカダダッカガッカガッカっていうのも、やっぱりマーチとかシャッフルに聞こえるんですが、間が抜けてると、こう休符になってるとシャッフルっていうフィールになるんですが、これがターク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 っていうふうに、こう真ん中が伸びるとスイングっていうふうな形になると思うんですね。だから練習するとしたら基本一緒なんですけど、その裏拍を前やったみたいに5連符に近づけると、そのニュアンスが出ましたっていうふうにその方も言ってたんで、その通りなんですよ。だから「タッタタパチュカタタチュカタタチュカタ」ってやるとブラックっぽくなりますね。要は真ん中が跳ねてる、跳ねたリズム、タッカタッ回転はする、こういうスタイルがブラックミュージックなんだけど。間が抜けてドットになってる、ドッコゴッコゴッコゴッコっていうのがシャッフルっていうスタイルで、そこを埋めるとスイングになりますよという。ただそのフィールをドラムでどう表現するかっていうのは、やっぱり伸びるとライドで表現するし、こう左手でこう中抜けも表現しながら、スイングも両方混在した、要はスイングシャッフルっていうのもあるんですよ。なので、僕らが考えるところのスイングっていうのは、伸びた、こうもっともっとこう裏拍が溜まった。でもブラックミュージックは基本的にシャッフルだろうがスイングだろうが裏拍は溜まってるんですけど、こういうで真ん中がこうつながってるタイプのやつがスイングで、間がこう空白になってるやつが、シャッフルって考えていただいていいんじゃないかなと思いますが、私の今までの経験上で、これがどっかに定義で載ってたとかですね、こういうことを説明してる説明会があったわけでもないんで、ただ僕の今までの経験上のいろいろお話でございました。お分かりいただけ方かなと思いますが、本日は以上になります。今日もご視聴ありがとうございました。今日も最後までご視聴ありがとうございました。今日の動画があなたにとって面白いなとかためになったなと思われる方は、いいねボタンを押してください。チャンネル登録の方もよろしくお願いします。私のメールマガジンがありますので、詳細の欄から URL がありますから、そちらで紹介ページの方でぜひメールマガジンのご検討ください。毎日僕からメールが届きます。ジャズドラムのこととか、ジャズの歴史のこととか、心理学のことについて毎日動画とその解説をお送りしますので、よろしくお願いします。三大特典もついておりますので、ぜひご検討ください。
それでは今日は最後までご視聴ありがとうございました。黒田和義チャンネルでした。